今日早速なんですけど、はい、今星間さんが履かれてるパンツ、あ、ベルイチ、ベルイチ、いいよこれ、うん、実は今日撮影してるスタッフも履いてて、うん、本当めちゃめちゃいいですよっていうのを聞いてたんですよ、うん、いいよねこれね。で僕まだ変えてなくて、うん、ベルイッチの良さを聞きたいなと思って。ベルイッチはイタリアで長く続いてる、はい、まあ、パンツ専業のブランドなんですよ。イタリアって面白いんだけど、トップブランド、じゃあ例えばグッチにしてもプラダにしてもアルマーニにしてもドルジャンドガッバーナにしても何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 にしても、もうとてつもないブランド数があるじゃないですか、はい、トップブランドのパンツを作ってるところっていうのも結構いろんなところにあって、OEM って言って要するに自分のところで生産してるわけではなくて、それを作ってる子会社に頼んでパンツを作ってるみたいなところも結構いっぱいあるんですよね。もれなくこのベルイッチっていうところも有名なブランドのパンツをたくさん作ってきていて、腕がいいんですよ。でシルエットももちろん熟知してる。なのでイタリアの男の人たちの下半身をずっと支え続けてきたというか。あ、じゃあ一流のメゾンのパンツを作っていうところもある。でそのぐらい技術力が高いというのが一つ。それから日本人の感性みたいなものに、はい、もうちょっとこうだったらいいのにな、ああだったらいいのになみたいな、まあ、特に僕もそうなんだけど、ちょっとここ D 缶つけてほしいなとか、プリーツもう一本つけてほしいなとか、そういう日本人の要望にも細かく答えてくれるのがベルイッチで、さらに一番ここが大事なんですけど、今物価が全て高騰してる。でしかも円安ということで、パンツのブランドだけに限らずいろんなブランドも全部高くなっちゃってるんですよ、うん、でなかなかかっこいいけど買えないよねみたいなところって結構あると思うんですよね。でそういうところでもなんかクオリティというかあって、ちゃんとコストパフォーマンスが高いものを作り続けてるというブランドなんですよね。だからハイコストパフォーマンスで、この5年ぐらいで太すぎずでも細すぎない、だけどクラシックなテイストからスニーカーまで合ってしまうパンツを作ったのは多分ベルイッチなんだよね。その感性をうまく入れたのは多分アマンの藤井さんなのよ。ああ、なるほど。だからそういうところまで細かい対応をしていただいてくださってるのが多分ベルイッチなんじゃないかなと思うね。でこれも今日履いてるこれスコッチっていう形だけど、はい、インプリーツでちょっと持ち出しがあって裾に向かってちょっと細くなっていくっていう絶妙なラインを描いてるんだよね。こういうのなかなかなかったっていうか、ちょっと緩いパンツを流行らせたのも、もう完全に大人ではベルイッチだと思いますね。この5年ぐらいで一気にブワーってきたんで。へ、今回の、うん、その星場別注っていうのはどういったところが、うんうんうん、他と違うのは、はい、もう素材完全に、まあ、去年も同じものを作ってあまりにも人気だ、すぐ売れちゃったので、うん、またちょっと追加でお願いしますって言って、まあ、そういう声を、まあ、消費者の方からいただいたので、じゃあ作りましょうかって言って黒のナイロンのストレッチの、これナイロンなんですか。そうナイロンだから、はい、ベルイッチの本当にベルイッチ好きな人からするとアリューって言われるかもしれないんだけど、うこういうでもさ洗ったらすぐ乾くシワも気にしなくていいなんていうパンツってすごい便利じゃない。便利です、ね、だけど形はさ、もちろんイタリアのクラシック分かってるベルイッチが作ってるから非常に綺麗なんだよね。だからテクノクラシコだね。分かりやすく言うとハイテクノロジーとクラシックなスタイルを合わせてる。で値段もそんな高くない、3万9600円ぐらいだから4万円いってないというところはやっぱりコストパフォーマンス高いんじゃないかなと。そうですね。だから今回少量発売されるっていうことで、うんうんうん、ちょっとこれ買いたいですね。あ、よかったら44ぐらいなんじゃないかな。 46? あ、44ぐらいかな。44でもいいんじゃないかなと思う、ね、スニーカーでも合うし、はい、もう今日なんてもうめちゃくちゃだよね僕本当に、はい、ビルケンシュトックのサンダルに、はい、ジャージのシャツ白のこれアルコーディオだけど、で腕まくりして3回ぐらい折って、あとはもうシルバージュエリージャラーってつけてみたいな。だからこれであと日焼けを濃度をグンと上げていけば、ちょっと夏のこのまんま本当はあれだよね、ミラノコレクションとかこの感じで着たいよね。あ、不良っぽくていいですね。シャツとさ、なんかあのサンダルとさ、でもいずれにしてもベルイッチ抜けて履いてほしいね。うん、なんかもう素材がナイロンだからさ、やっぱりさもう真面目に履くっていう感じよりスポーティーに履いてあげた方がいいじゃない。なるほど。スニーカーとかちょっと、まあ、サンダルとか、うん、もちろん T シャツでもいいしニットでもいいし、きれいめに履くっていうよりはなんか遊びな感覚で履いてほしいよね。日常使いしてほしいよね、うん、なるほど。なんかニューバランスとかでもかっこいいんじゃないかな。990のシリーズとか992とかあれもいいかも。ヘススカノバスとか、おヘススの黒とかもかっこいいかもね、うん、あのめちゃくちゃ、まあ、これ言っちゃいけないんだけど、間抜けな靴じゃん、あれなんかちょっと間抜けなんか抜けてるじゃない、あれとかも史上最強にかっこいいかなっていう感じで、
めちゃくちゃ使えると思う。ただレザーシューズとかよりはなんかスニーカーとか合わせてほしい。でもこのそのスコッチだけじゃなくてアッカーアクティブっていうこっちはもう本当に普通のきれいめなテーパードのパンツだからこれはこれでおすすめです。ワンプリーツ素材は一緒、下に向かって細くなっていくライン、これはまあベルトループついてるけど、まあ、どっちかだよね。こっちはちょっと太め、こっちはすっきりめ、足長、もうパンツの王道ですね。王道かちょっと不良か、まあ同じ素材ですけど。ちなみに細身の方はアッカアクティブ、はい、でスコッチの方はスコッチアクティブです。はい、まあ、分かりやすいネーミングなんで、まあ、そんな感じです。ありがとうございます。大丈夫ですか。すごいあの人気モデルなんで買うんだったら早めの方がおすすめです。ありがとうございます。はい。